か音鳴ってんな。まずい。なんだ。なんやろ。なんか車やな。なんか言うてたよな、前。トレーラーちゃうよね。ちゃう。なんか引っかかってたよな。引っかかってたな。怖いわ。トレーラーじゃないよね。引っかかってた音する。なんやろな。左？わからん。タイヤあたりっぽいな。止まるか、駅か。こんなとこに止まりたないもんな。せめてトンネル越えてからしたね。分かった。これかな。これかな。入れへんようになってんのか。要は4と2のあれが入るようになってて。いうこと。それ入れたのがおかしなったんだ。これ戻したり。4区に入れたり2区に入れたりしたらおかしなるのかな。F ギアがおかしなったらどう？その4区にせえへんからな。4から2区にしたときに変わってたまたまちょっと入りが悪かった。でもこれやん。4区で走って帰るか。とうとう壊れたか。